私は初めまして。いろいろなお世話になります。意見表と申します。本日自己紹介をさせていただき誠にありがとうございます。私は2018年にべこ高校を卒業して2019年べこ大学に物理学部を入学しました。今年大学の4年生です。10月大学を卒業予定です。大学で科学技術知識の授業を取りました。大学の夏休み中少しずつ日本語を勉強しましたので、2023年7月に JLPTN の日本語能力試験を合格しました。私は学生時代あまりアルバイトや仕事を張ってなかったので、毎日4年間続けてオートバイを運転しながら学へ通いました。時々友達がバイクが故障になったら、私が部員交換や修理する専門店へ一緒に行くようになります。その時、車やバイク機械の新品に感心してきました。私は相手とコミュニケーションをとって課題解決ができる自動車整備を志望している。学生時代課題機械部員交換や修理の興味と経験をきっかけとして自動車整備仕事にも相手の悩み課題をきっかけでできるように強い課題を強い喜びを感じるようになった。大学の4年生の試験が終わりになりましたら、日本で自動車整備インターンシップを入学するまで前にも自動車整備の知識を学びにもっとも力を入れます。八戸工業大学では特定の1号を絶対合格になるように頑張って長期間日本で続けて働けるように頑張ります。記者へ応援させていただきました。どうぞよろしくお願いいたします。